チャオ、あちゃんです。あちゃんといえば桜、春といえば桜、限定といえば桜ってことで、リプトンの桜ミルクティー、期間限定です。はい、これはこの前ファミマで買ってきて、で、あっちゃんね、桜大好き。春になるともう桜の限定出たらもう制覇したいぐらい桜好き、桜の香りが好きで、で、桜ミルクティー、桜とミルクティーの優しい味わい、リプトンが厳選したセイロンティー 100% 使用したコクのあるミルクティーに桜の香りを加えた優しい味わいに仕上げました。リプトン桜ミルクティー、飲んでみたいと思います。これはね、200ml、コップ1杯、エネルギー 95kcal、脂質 1.8g、ナトリウム 56mg、タンパク質 2.8g、炭水化物 16.9g、はい、飲んでみたいと思います。期間限定桜、リプトンの桜紅茶。紅茶に桜ってどんな感じやろね。美味しそうね。ちょっと飲みましょう。ほんのりピンクっぽい紅茶色。ほんのりピンクっぽいの。ああ、桜の香りがする。どうぞ、ほら。それ分からへんで。はい。匂いが気になる方は、4D のモニターを買ってみてください。では、いただきます。お、あ、優しい、あの桜の香りがね、わーっと、紅茶はね、セイロンティーやからちょっとね、あのなんていうのかな、渋みのある紅茶で、でミルクティーのミルクがまあまあね効いてるけども、カーチュってすごいなんかあの紅茶が強いとかミルクが強いとかじゃなくね、さ、あのグビグビ飲める、サラッとして美味しい紅茶に桜の香りが入ってて、これは美味しいよ。飲んでみる？リプトンの桜の紅茶。どう？え？上品だ。あっちゃんは好きです。甘すぎずね。ね、飲んだ後口の中に紅茶の茶葉の香りがすごい残んね。ウイロー感があるってなんや、微妙にウイロー感がある。え、粘土って粘土のやつの、なんでやねん、上品なねんだよな、上品なね、お上品なの、粘土でも美味しい。これはいいです。で 500cc 入って150円ぐらいやったのこれ。うん、これも結構ね、あちゃん紙パック飲料よく買うんだけどね、これもおすすめです。150円ぐらいだと思う、確かリプトンの期間限定。ペットボトルしてくれたら飲みやすいんやけどね、まあ、紙パックの方がほかしやすいし、まあどっちでもいいねんけどね、家飲めたら、まあね、コンビニで買ったらストローくれんねんけどね、ストローこっち、昔ね、これコンビニがなかった頃、あちゃんこれこういうのってあれで売ってたパン屋さんで売ってて、あちゃんこれ好きで、こうコーヒー牛乳、あの頃も牛乳かコーヒー牛乳かフルーツ牛乳ぐらいしかなかったんけど、これにおばあちゃんストローあるって言ったら、ストローはないわって言って、おばあちゃんが何すんのってこれ飲むのにって、その頃まだ500のジュースなかったん、だいたい缶ジュースで200、細長いやつ200何ミリグラム、260か280かの細長い缶やあれしかなかったんやけど、今の長い方のレッドブルみたいな、うん、あんな感しかなかって、大きなジュースなかって、やっぱいっぱい飲みたいから、ほんでこれを買ってこうやって開けてこうやって飲んだらぐやってこぼれるから、ストロー欲しかった
でそっからね、おばちゃんいたらパン屋のおばちゃんがストローをサービスでくれるようになって、そっからね、結構みんなこれでストロー飲むようになって、最近コンビニでこれで買ってストロー言わんでもついてくるようになって、最初の頃はストローくださいってあちゃん言ってたよ、コンビニもねんけども、最近ストローをね言わんでもくれるようになってきて、なんか浸透してきたなと思って、結構だから500人ストローさせてね、あちゃん小学校の頃やからもう遥か遥か前の話です。37、8年前か。年バレるね。だから小学校の5年生6年生ぐらいの頃、4年5年6年ぐらいの頃、その頃にね、三角パックの牛乳とかね、コーヒー牛乳とかじゃなく、あれでは少ないからって500のこんな家で飲むのにね、こんな売ってたよね。だからそれを買ってストローで飲んでた、その頃まだ誰もそんなして飲めつおらへんねんけどね、そんな子供でした、はい。なんかもうこういう紙パックだとそう思い出してね。で今はやっぱこういうのを一緒にくれるっていうのがすごく、そういうのが浸透してたらもっと嬉しくて、はい、紙パックをストローで飲む一人者あっちゃんでございました。ほんまか、はい、でもほんまそうかもわからん、一人者あっちゃんかもわからんぐらい、あっちゃんこんな飲み方してたんやね、マジで、この頃ね、はい、まあまあそんなのどうでもいいわ、はい、ということで今日のあっちゃん、今日は動画あんまりないしね、まあ、ちょっとだけ編集して子供とまた今日も一日ゆっくりしようかなと思ってます、はい、ということで今日のあっちゃんのドリンク紹介、リプトンの桜ミルクティー、これおすすめです、あっちゃんは好きです、ね、口の中ちょっとね渋みが残ってね、紅茶の茶葉の美味しさと桜の優しい香り、ミルクのねほんのりしたミルクのミルクもまあまあさらっと飲めるけど もうめちゃくちゃ濃厚ミルクじゃなくね、グビグビ飲めるミルクと紅茶なんでね、結構飲みやすいんでありやと思います、はい、ねコンビニで見つけたら期間限定、春限定なんで、ぜひぜひ飲んでみてください。リプトン、セイロンティーの、桜ミルクティーの紹介でした。桜ミルクティー、よかったよと思ってくれたら高評価を、応援、コメント、チャンネル登録して、これから見てくれたら嬉しいです。では、またね。バイバイ。